長良川は、岐阜県郡上市の大日が竹に源を発し、三重県を経て伊比川と合流し、伊勢湾に注ぐ木曽川水系の一級河川である。能林平野を流れる木曽三川の一つ。なお、下流の一部では、愛知県にも面し、岐阜県との県境を成している。四万十川、柿田川と共に、日本三大清流の一つと呼ばれる。 関川流路延長1 6 6トル、流域面積1985平方キロメートル、流域内人口は83万人。清流として有名であり、柿田川、四万十川と共に、日本三大清流の一つと言われ、中流域が1985年に、環境庁の名水百選に、また、岐阜市の長れ橋から上流約1トルまでの、 水浴場が1998年に環境庁の日本の水浴場55線に2001年に日本の水浴場88線に全国で唯一河川の水浴場で選定された。年間総流量は約40億立方メートルである。長良川海で有名。本流に河川法で規定されるダムが存在しないことでも知られる。 1994年に長良川川口関ができるまでは本州で唯一の本流に関のない大きな川だった。かつては下流域で木曽川、伊比川と合流、分流を繰り返していたため木曽川の支流という扱いになっていたが木曽三線分流工事により現在は堤防によって川口まで流路が分けられている。また、 昭和初期まで中流域の岐阜市ながら福密で、長良ら古川とながら小川が分派していたが、1939年に完成した長良川改修工事によって締め切られ、現在の姿となった。締め切りによって生まれた約160ヘクタールの広大な土地には、岐阜県総合運動場、岐阜市立中学校、岐阜県立岐阜商業高等学校、岐阜市立稲葉中学校、 岐阜市立名教中学校、岐阜市立岐阜清流中学校などの文化施設や教育機関、県営金の島住宅などの住宅団地が多数建てられ、岐阜市の発展の一助となった。なお、長良古川は、早田川、長良古小川は、正木川として、かつての流路を確認することができる。中、下流域では、洪水から家屋を守るために、大小多数の、 和獣が形成されており、現在もその一部が残されている。また、流域市町村の小中学校や、高私立高等学校の校歌にも、長良川の河川名が歌われている。古事記日本書紀に記載されている、愛美川が、長良川の旧称という説がある。江戸時代以前は、各流域で異なる名前で呼ばれていた。現在の、長良川という名称は、 大きな洪水により川が、長良村を流れるようになって付けられたとされる。長良川の下流域の従来の川筋は、山形郡中屋で麦川を合流して右へ流れ、太郎丸、高富、梅原を経て伊地良川を合流し、片方軍岩地で南流して、高人、今川、織立、黒野を経て、道群北村に至たり、津保川の下流を合わせて南流し、尻根、江口を経て、 すのまで、境川と合流していた。天文3年9月6日の大洪水で、激流が中や村から陸地を押し破り、戸田、川島を貫通して、鏡群、悪民まで新川を形成して、津保川と合流し、二川はじめ大河となって、片方郡長良村に至り、厚見郡、早田村、麻葉場,場で清水口を押し破って、新川を形成し、早田、今泉、若木、 池の上、東島、江口人氏の諸村を貫通した。また、この洪水以前は、長良川の河道は、厚見群郷島村東部を流れ、江崎村の東を経て、下奈良村に至っていたが、この洪水後は、今の川筋になったとされる。慶長16年8月12日の洪水で、長良村総福島へで決壊して、片方郡詐欺山、 真崎の南を流れる新川を形成して、本流筋となったが、前時その稼働が埋まるようになり、元禄、寛永の頃には、水は主に井川に流れるようになった。寛永13年8月6日の洪水で、井川が本流筋になると、ながら古川とながら小川には、洪水の時にのみ分流することとなった。1921年に始まる。 内務省木曽川上流改修工事の一環として1933年から、伊川稼働の拡幅工事と、長良古川、長良小川の分派地締め切り工事が行われて1939年3月31日に、竣工し、長良川川中流域の稼働は、現在の姿になった。 美ノ橋、迂回、大橋ながら、大橋、下の、かます橋、旧大滝橋、大滝橋から、折り立つ、二号橋から、杭、へ、土地橋から、折り立つ、二、橋、共、あった板橋、板橋、宮ヶ瀬橋、天皇橋、平成橋マイナス中の島橋、群神宮橋、大向橋,橋,橋、観音橋から、下公共、油島橋から、ふの森大橋、大向橋、北島大橋、北島橋、平家、平橋から、長田、秋橋、大城、切れ橋から、 下校山京から、大島原橋第3カミ穂川橋梁赤瀬橋白鳥橋から、美野橋、中川原橋、日越草橋、大島橋、中津谷大橋、第二カミ穂川橋梁中津谷橋から上万馬橋、第一カミ穂川橋梁万馬橋、なさらべ橋かまぶち橋、西川橋、山戸橋からは豪京中原京つぼさ橋、宝徳京勝皿大橋、稲荷橋第6、 長良川橋梁、放電橋第五、長良川橋梁、買い付け橋から深戸橋から新南橋から、高和橋から新三日市橋第四長良川、橋梁第三長,長良川橋梁、赤池橋、の首橋、円空街道歩道橋、三次郎橋、氷南橋福の労働橋、元橋、吉田橋から新吉田橋、勝原橋第二長良川橋梁、白石橋,橋から上、鴻和橋から上神母橋,橋,橋、 江川和弘京須原橋から新立花橋台、一長良川橋梁立花橋立花橋から、新美野橋美野橋から、下渡し橋、山崎大橋東海環状自動車道、長良川橋からあゆの瀬橋からあゆの瀬大橋線引き、大橋、機関大橋、相川橋から千鳥橋から、うかい大橋長良橋金華橋中節橋から、大縄場大橋、鏡島大橋。 が渡たる京 JR 東海道本線長良川、橋梁保住大橋、長良大橋、島大橋、東海道新幹線長良川橋梁名神、長良川橋、大矢部大橋、南王大橋、東海大橋、星な長良川大橋、伊び長良川水管橋、東名阪自動車道伊び長良川橋 JR、関西本線橋梁近鉄名古屋線橋梁、伊勢大橋長良川川口関伊び長良大橋、 伊勢湾岸自動車道伊部川橋から中期のない、出展話による本流には、河川法で規定されるダムは存在せず、長良川川口堰を除く土地水を目的とした関も存在しないが、上流部には農業用水用の取水用に、いくつかの取水堰が設けられている。長良川河畔で行われている長良川うかい。ありがとうございます。